やっていきますか。前回のあらすじから見たいから、一回や、これ経営者、アプリケーション落としとくか。なんか最近 OBS の設定が、まあ、設定っていうか、設定じゃないけど、なんかこの感覚、部分の感覚が毎回違う。何なんだろう、これ。ちょ、これでやっとくか。直しとくか。じゃ、アップデート、ちょっと、もしかしてこれアップデート来てるかもな。ちょっと待って。アップデート確認でないのかな。ディスコじゃなくて、OBS のアップデート確認。アップデート確認、アップデート確認。ないな。まあいいか。よし、やっていこう。おお、来た。音大きくなった。なんか音大きくなった、このゲーム。びっくりした。よし、これまでのあらすじ。ああ、よかった、無事でよかった。何があったの？上はまずいことになってる。いない、遅すぎたんだ。静かに。あ、その彼は。待て、動くな。おい、嘘だろ、何なんだよ。何を探してるの？違う出口だ。マイク、ケーブルカーの鍵はないのよ。ジョッシュなら持ってるはずだ。エミリー、何なのそれ。炭鉱の中に連れ込んだのかも。よし。ねえ、これって。ん？この部屋は安全であるべきだ。やめて。それにはできない。マイケル、正しい選択ね。目を離すなよ。すぐに戻る。で、マイケルが始まるか。絶望。夜明けまであと2時間。鍵は閉めておく。まあでも、まあね、診療所スタートか。巣になってんのは炭鉱？違う、あれか、あれだ、ジョッシュの鍵を探しに行くんだ。お、サムめっちゃ好きになってんじゃん。エミリー、あんなこと言っときながらエミリーまだそんなにあれなんだね。勇敢ムードメーカー。ロマンチックではないと。ロマンチックっていうのは何を言えばロマンチックになるんだ。景色のこととか喋ればよかったのか。なんもねえな。こんなにだだっ広い部屋なのになんもないとは逆に不気味な感じもするが、まあいいか。
ここはさっきっていうか昨日言ったな。から別にいいか。エクシートこっち？マジかよ。ね。ああ、え？あ、でもなんかここにあるわ。あ、それ狼いなくなってんな。ん？何？何これ？どっか見るとこある？ここってマイクで来たんだよな。マイクで来たから2回目来る必要ない。いや、マイクで来たんだっけ？ここは入れない。階段がある。あれ？こんなとこに階段あったっけ？覚えがないぞ。もうちょっとこれ、あ、じゃあ、もういいや、違う違う。もうちょっと早く歩けないのかな、これな。あー、L1 押せばちょっと早く歩けるわ。え？え？ってそれ。飛び降りますか。でもなんか結局これはマイクの無駄足って分かってしまった以上あんまり行く気が起きないな。お、これはソードオフショットガン。まず松明。準備がなんか随分揃ってるな。弾めっちゃあるし。心配じゃない？弾いっぱい持った方がいいよ。もうちょっと取った方がいい。ああ、十分だな。弾心配だな。それしか持たないの逆に。100発ぐらい持ってった方が、あるだけ持ってった方がいいよ、絶対。準備完了。まあ、炭鉱に行くのか、これから。ん？道が閉ざされてる。あっちから行けと。L1 でこれちょっと早く歩けるから、L1 を使っとけって話だったな。ミーさん、これ航空予約ポイントありがとうございます。L1 走っときゃ、間に合ったかもしんないんだな。失敗したな。ああ、ハマキね。ハマキは知ってる。ハマキ知ってたのは、あれだもんな。ジョッシュじゃないもんな。ちょっと、どこ行けばいいか分かんなくなっちゃったよ。あ、ここか。はいはいはい。よし。いい。やっぱこのぐらいのショット感がいいわな。かっこいい。片手だけで。あ、蹴っちゃったんだ。どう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 。ああ、ちょっと待って。あっちにもその通れる道があったんだよね。こっち、こっち。
あ、いた。こっちは何？あら、こっちは。あ、通ってる通ってる。あ、警告も通ってる。ああいうシーンあるんだな。まあ、あるよな。羽がいじめされるのか。どっち行けばいいんだ？あっちは診療所の入り口っぽいから、まあ、狼がいた方行くか。あら、いずれにしろ道は同じ。まあ、果たしてジョッシュは生きてるのかどうかってことだよな。こいつのジョッシュに対、エミリー、あ、下がっちゃってるエミリーのあれが、ジョッシュまだ好きじゃん、こいつ。若槻どもです。ジョッシュまだ好きじゃん。誠実さはないけれども。ジョッシュはまだ好きでいる。友情は破綻していない、ね、あくさあくさ畜生が。お、なんだここは。先走りすぎじゃないか、このポイント。ここだよ。はい。ダメ元だ。ダメで元々。なんちゅう仕組みだよ。ああ、なんかあれなのかな。もし感染病棟とかのあれか。こっちを引いたらこっちは閉めなくちゃいけないみたいな。火が揺れる。ディテンションエリア。ディテンションってなんだっけ？ディテンションってなんだっけ？テンション上げる部屋？もしかして。いや、D だから下げる部屋か。医師の報告書。ドクター WB キャスカート。福祉報告。患者5日前にこのブラックウッドの医療施設に入院した。この間、我々はいくつかの精神身体検査を行った。結果は驚異的で、医療の常識を超えるものだった。復元された症状、肌の色の欠乏、色素沈着異常、極度のビタミン D 不足確認。交流とか抑留とか、なるほど。じゃあ交流室か。交流所か。社交性の低下、性癖により長期に及ぶトラウマへの適応、状況を逸脱した対人反応、ショック、職員に対する暴力、暴行未遂3回、引っかこうとした回数1回、予想されたが確認されていない症状、栄養失調、越血病、患者の平均 BMI は平均値、平均値値と比較し、3% 以内の相違、死んでるはずだ。なるほどね。当初、CKA の反応は平均値以内。130から 410ms。解決病で壊す。なるほど。裏面、衰弱、肺骨、上腕骨の膨張、平均1インチ。1インチ。身体能力の異常な増加。患者の一人は725キロ、330キロも持ち上げた。今後の処置についての提案、患者を厳重な管理下に置くこと、患者の拘束を強く進める。監視職員を1名から3名に増やす。24時間体制で監視する。なるほど。ここで交流してたのか。ビタミン C が欠乏すると発症する病気ですねって。なるほどね。お肌、あれね、
おしっこの色が白くなっちゃった大航海時代に流行マジかよ海賊病なんかうわさっきの狼うわちょっとやめてってそれ本当にこれひどく叩きつけられてるなそして内側から爪で引っかき内側から壊したとあとは俺たちを出せここは出してくれ俺たち飢えているこのままじゃ攻撃しない俺お前らただちょうかねこの実験では早くやめるんだって痛み血を取る方が今よりも少なくて、雲に果物だったのかなので、船の上だと、なるほど。ワンピースみたいにオレンジを生えてるわけじゃないのか。なるほど。ビタミン C が違う。まずビタミン C って概念がなかったことです。なるほどね。何が、バランスとかの概念がないのか。そうだよな海賊弁当とかって言われるぐらいだもんな肉だけを食べてればいいみたいなよりにかかる仕方ないから数を多く用意しようってなるほどねというのが一常識だったへえ。とにかく食べるB ウィング右の B の翼おまた射液出てるねーイベックさん、朝のここでチェーンにワンピークないのは、なんか病気ですかそれはきっと、モザンビーク病っす。巷によく聞く。ん？え？壁を這い出した。とんでもない力で、ベルトを取り、壁を這い、人を襲ったと。恐ろしい。あるよね。なんか箱開けても箱開けても弾しかない時とかさ、まあ、アークスターが出ればまあラッキーだけどいいけど弾しかない時とかってもうってなるわ。こっちが正しいっぽいな。ちょっと戻るか。まあ最初はなんか箱開けるように武器を探しに行った方がいいっていうけど、それがなんか有効しすぎて、俺はあえて箱を開けに行って最近。ブラックウッドサナトリアム、診療患者ナンバー9骨化上昇の過程骨が強くなるの9月52年1月9日4日目表皮性色素沈着異常地下での生活によるもの胸部の形状変異、トラウマによる後遺症後遺症サナトリウム、サナトリウム。サナダの魂。角膜の栄養失調及び濁り、
視力20の160。160分の20。なんだ。なんて読み方するんだ。医療用語だったから、長時間の治療が必要な人の施設だったかなので、思いませんって。大体そういうことなんだ。9日目、慢性的、高難たら症。ん？多分これ、あれだよね。こう、震えるタイプの感じだよね、これ。なんか、モンハンで出てきた。脱毛症、異常な、鼻孔拡大。外、皮、陽、整形性異常。歯の形状変異。なるほど。最後には、脱毛症ではなく、旧式脱毛、上腕、腱子の長さ 3.8 センチ、角膜浮遊、浮揚、浮腫、浮腫、角膜、浮腫、視力は共に良好。表皮の硬化、上皮角質、層 1.3 センチ。めっちゃすごくない？ 1.3 センチって。1.3 センチも、あれあんの？肌あんの？すごそうだ。はい。パカッ。あっちも行けるけど、こっちも行けるんだよな。まあ、ひとまずこっち見てみるか。なんかいるぞ。大丈夫か？いやー、なんか行かない方が良さそうな感じするけどなー。行か、いや、いや、なんか怖そう、これ。動き出しそうだわ、マジで。なんだよ、あれ。何者なんだ。あー、怖え、めっちゃ怖え。下唇を噛んでね。おっさん、動き出すぞ。関係各位。次々でこそよかれている彼らの叫び声や泣き声が聞こえる。この地獄は私の遺産だ。私の過ちに対する神の処罰だ。運命からには逃げない。逃げることはできない。私を待つのは忍びだ。ジェソン・クロバック。そういう、私も昨日もそうやって映写機の人を出したかんですよ。口の中腫れましたって。すいません。少なくとも。二三人も俺は下唇を腫れ上がらせてしまっている俺は毎回噛んでる。あの映像最後ワーって出てくるところブチって言っちゃうわね。怖すぎる。あまりに怖すぎると意味がないかもしれない。よし。まあでも、そういうことか。あの、医者が開発したっていう、開発したっていうか、実験してしまったのかな。それでこの、奇病が発生したらしい。なんか、いるじゃん、今。いや、上にいたわ。いや、撃たない。ネズミかよ。うん。たー、気分はどうだこの野郎。左まっすぐ行くと、あれがね、逃げるときはジグザグに車線を切っていくことが大事。あ、はっ。いや、こっからも入ってくる可能性があると。なんかないか。あかー。はい、いいの一発入ったんじゃない。
石ころ帽子が。めちゃいけない。ちゃんと息しなきゃ。ビビりすぎだろ。腰が引けてるぞ。男たるものこんなに腰が引けてていいのか。深刻しろ。落ち着け。一瞬落ち着け。ここに閉じ込めてたんか。こんな撃って大丈夫かな。これ撃たない新選択肢もあるからな。弾切れってことがありそうなんだよな。みんなそうやっとけ。あえて撃てなかったけど、撃たないと撃たないとああなっちゃうのか。あぶね。いや撃つ必要ある？ちょ撃たなくてもいいんじゃない？そうだよな。レーシンジャーついてるんですかって。自動自動となってましたね。あえて撃たないという選択肢を取るっていうのは結構大事かもしれない。マイクが楽しくなりましたね。確かにあんな女子に怒ってたマイクはもういいね。全ての寛容さを手に入れたマイクにかなうものはね。オリブックやってすごい行きそう。今あぶんた樽今樽っさ樽じゃなくてよく今生き残ったの。爆発で死ぬだろう。破片飛んできてないのか。真ん中がこれは何かあんのかな。さてまあここまであれだけど何すればいいんだっけ。マイクはない、あ、そう、鍵を取りに来たんだ。何回も忘れろ。何しにこれマイクこう歩いてんだか、本当に意味わかんないんだよな。自分の意思では全然歩く気ないのにさ。マイクが行きたいって言ってかも、騒がしいから行かせてんだけど。絶対行く必要ないよ、俺。なんで行ったんだよ。まあでもね、女ばかりのあの中でね、男を見せるのがね、ポイントだからね、こういう時。自分の好感度でも少しでも上げていく。クリスにね、女子を見ていくというところを捉えてしまった今、クリスが、マイクが、
大盛り挽回するのはここしかないと思ってしまったんだろうね。おめえは返上するもの。逃げる。頑張れ頑張れ。はい。これ。うわ。解決したわ。これは、今テクスチャが追いついてなかった。あ、ジェス生きてる。よかったやん。感謝しな。なんか、ジェス消えかかってないなんか結局お前らも歩くんかい。ショットガンなしでいけるか。ロトの勇者。ねえ、僕は足を引きずらないといけないから、ああ、君たちは先に行ってくれ。ちょっと待って、どうなったの今。でもお前らクリス好きはさ、お前とアシュリーのさ、アシュリーとクリスの父くり合いは本当にいいわ。いや、でも普通に考えてさ、置いてくっていう選択肢あるか？確認する。確認する必要はないよ。ここには置いていかないよ。ダメ、クリスだけ置いていけない。一緒にいないと。マイクなら心配ない。なんだ、クリス普通に歩き始めたぞ、急に。かまってちゃんか？最高峰を歩いてるから真意が分かんないからな。足が本当に痛いのかどうか。ショットガンないの心配だな。あれ？みんなどこ行った？え？マイク？マイクにも兆しがあるんだ。もしかして感染するのはなんだっけ。感染するのは巣に行った。あれ、感染の条件忘れちゃった。なんだっけ、巣に行って普通に感染はしないんだっけ。忘れちゃったわ。これ見よがしにマンホールが光ってる。俺はあえて逆を行く。ここはここしか開けれない。いや、俺はここを押し続けるよ。10回やればエルデンリングでもあったそうですよね。何回か叩けばさ、開く隠し扉が。まあこういう無謀なことをやってると、まあ、飽きてしまう人は
飽きてしまうし、俺も飽きるんでやめます。待って、ねえ、これはねえ、これ開けてみる。やれることも他にはあまりないしね。テコを使うんだ、テコ。サムが着てる。サムはいつの間にか服を着てしまった。でもなかなかいい服を着てるよね。スパッツとスポーツウェア。いい。ここって今一番入りたくない場所ナンバーワンかも。おいおい、お前下水道職人の前でもそれ言えんのか。先にどうぞ。いや、勇敢だよサム。やっぱりサムだね。他に考えられる。下水道じゃない。普通に考えたら下水道でしょ。クリス、怪我してるのは分かるけど動いていい？これでも頑張ってるんだ。うん、いや、こいつはうまくいかないよ。こういう時に頑張ってって言わなきゃ。上から来そう。ねえ、これ閉めた方がいいよね、でしょ？はあ、何かがつけてきたら。分かった、閉めていいよ。私たちは進まないと。追いかけてこれる？ねえ。なんの、おい、サム、いきなりひどくなったな。そんなこと言う女じゃなかったぞ、お前は。今のメモまで。いいやんねっつって言って、私もやるわって言ってくるタイプだったのに、どうしてそうなってしまったのか。男がクリスしかいないからか、もしかして。私はクリスに興味ないわって、マイクがいたから頑張ってたのって。でも、ね、今どうよってなってるのかもしれない。相思相愛だもんな、今マイクとな、サムな。配信画面見たけど暗。すげえ暗い。まあでも俺の見てる画面も結構暗いな。しゃあねえ。しゃあめぞ。ねえ。誰なの？誰かいるの？ジェシカ？ジェシカなの？ちょっとジェシー助けてあげるか。もうなんだかんだ言ってもう人だからな。ロマン、あ、だんだん減ってる。寛容しすぎて、寛容が振り切りすぎて、他が、ちょっとずつ減ってってしまってる。クリスのことマックス大好きじゃん。まあ、誰も助けに行かなそうだし、声調べてあげるか。膝に来るね。あなたなの？すごい鍾乳洞みたいだよね。どうでもある。あ、びっくりした、びっくりした。な、な。トーテム、トーテム。先にトーテム見よう。え、トーテム見れない。あ、トーテムじゃない。トーテムに似た、よく似た、あれだわ。ポットだわ。ポットじゃなくて、ランタンだわ。これ何？下に降りる。二択。この二択？ここを調べるか、下に行くか。まあ、ここを調べてからの方がいいでしょ。調べない理由がない。
ふってるー。うわっ！うわっ！やば悪い、アシリすまねえ、アシリ行かなきゃよかった。いやでもこれは瞬間瞬的瞬間の選択のゲーム。今あそこを開かなければ俺は一生後悔していたかもしれない。でもアシリが犠牲になってしまった。好奇心王は人を殺す、そういうことだ。いた。マット、さっきのはサム。サムはちょマイクのこと好き気味だけど、ジェスも結構好きなんだね。ジェスってジェスってはいはい。最高。ダメ。行き止まりだよ。大丈夫、平気。私なら行けると思う。まるでロッククライミング。どういうことよ。私は行くからね。冗談でしょ。ロッジに戻ってて。でも一緒にいるべきじゃない？サム。あ、ごめん。マイクを捕まえなきゃ。あんたが一緒じゃなくても、だったら無事に戻ってきてよね。おいおい、おいおい、クリスもすぐ行く気じゃねえかよ。これね。そうだね。ね、飛ぶ。はっ。はっ。縁に向かって飛ぶ。フォローで単独することでするやつって、おっと一番ダメだよ。今、浮かんでた今。やった。私頑張った。私頑張ったよね。ああ、もう行っちゃうの。さっきなんか喋るとこあったよ。まあ、いっか。戻れないよね。戻れない。まあ仕方がない。コメント見てるときに QED 来ると困るな。 QT か、 QED じゃねえ、 QT だ。照明管に来ても何にもねえわ。QT 来たら困るよな。おぉ、びっくりした。テディベアに見えた。この頭につけるやつ便利そうだよね。びっくりした。え？魂、さまよってる？答えてくれた。ほら、サムならできるって。あ、こういう一人でいるときなんか喋るタイプね。わかる気がするわ、そういう気持ち。アメリカのドラマでアリカちゃんセーフですよね、確かに。一人でしょ。およし。あ、案外首柔らかい。さっきから何？生きてるかってこと。た、魂
魂さまよってるよ一人。ここで何時点だ。首柔らかいね。遅かったな。だね。化け物の住処を探すとするか。だ。なるほどね。招かれたら、ああ、マットくん。マイク、ケーブルカーの鍵はないのよ。女子なら、持ってるはずだ。いない。遅すぎたんだ。静かに。炭鉱の中に連れ込んだのかも。待て、動くな。おい、嘘だろ。何なんだよ。おじさん3回ぐらい死んでるわ、マジで、これで。鍵を取ってくる。奴らの寝室からな。そしたらみんなでここを脱出しよう。死に方ちょっと違う。化け物の住処を探すとするか。あ、マットが落ちきた。懺悔。ドクターやばかったっけね。私の言うことを聞かなかったおかげでこの様だ。私はもう行くよジョシュ。そのわがままで実に愚かな思考で想像しうる恐怖よりもひどいものがこの世にあるということを。なんでこんな怒られなくちゃいけないの。ごめん。だがその孤独もそう長くはないかもしれないがね。孤独もすぐに終わるはずだ。よかった。深呼吸しろ。ディアボロ。お前は死んでる。悪いな。死んでるんだ。去年の。やばい。そんな。お前は死んでる。これは私に近寄るな状態なんだ。ジョッシュ、炭鉱、生きてる。しかも炭鉱？ジョッシュ。違う。お前は存在しない。二人きりだったの。ああ、やめろ。やめてくれ、やめてくれ。ここは一体。二人きり。今はあなたも一緒。家族でしょ。俺に近づくな。あっち行け。バイオハザード7。どうして助けてくれなかったの。どうして見殺しにしたの。見殺しになって本当だ。見殺しにしたのか。上司はなわけない。そういう話じゃない。お、なに。え、気持ち悪い。え。行かれてる行かれてる。ちょ
うわっ、うわっ、きちぃ。無理になっちゃった。声に出せない驚きがたくさんありすぎて、前カメラつけてた方が、これは俺の表情がの方があれだなと思ったね。はあ、びっくりした。燃えてる。幸運の塔って幸運なのか、ロッチは燃えてんの。またびっくりする、静かになりたいと思います。そうっす、ね、もうあっけからんと、もういっびっくり系は声が出るけど、もうびっくりしすぎると声が出なくなる。もしかしてあれってマジか、墓に見えるな。私に補助してそれで静かになるのってちょっとね、顔に出ちゃうからあれだよね。ほら大丈夫だよ、体勢すごいなって。違うんだよね。ベストの時が発見された空の箱、何者かがベストを起こしてる、掘り起こしてる。なるほどね。やめですけど、おじさん、お化け屋敷の部分出し抜けてる。わかる。これベストだ。ベストの時計。心臓すごい。ヘルスメーターつけとくか、マジで。ちょっと。心拍数測っといてもらおう。誰が掘り起こしたの。前カメラつけたくないから心拍数つけとくか、今度ホラゲーやるとき。病気疑われそうだ、なんかちょっと早いですねみたいな。ちょっと鼓動早いし血圧高いですねみたいなこと言われそう。さあ大丈夫だ。本当に生きてるだろ。やだよ、こういうとこで水入ってん、水入んの。放送中心爆睡ゼロになったらそっと閉じるって通報してください。通報しても意味ないけど。大丈夫この視点。深そうだ、ここだけ深くなってるとかないよな。あれ？どっちか行く選択肢だったのか？繋がれた椅子。まさか、これはハンナの血だ。妹が死んだ、落ちた衝撃で死んだみたい。顔から血の気が引くのを見た。私の骨も骨折した。私はこれに残された、いるのはベストの秋川だけ。大学型すぐに来るはずだ。ハンナの日記だな。アンネの日記みたいなものだね。5日目、こんなにお腹が空いたことはない。まるでお腹が中で暴れてるみたい。ベストの上着を借りた。おかげでだいぶ暖かくなった。まだ私を守ってくれるんだね。
30日目、めっちゃ生きてんじゃん。え ?8 日 ?8 日目しか。やっぱこれはカニバリズムが条件で起きるのか。手が汚く感じる。爪が剥がれ落ちた。体がむずむずしてるけど寒くはない。痛くもない。なんだか強くなった気がする。これ以上は識別できない。信じられない。そういうことなの。多分ハンナがベスを掘り起こしたハンナだった。いや、それはマイケル。馬鹿げてる。マイク、それしかないって。それなら説明がつくでしょ。つくけどさ。ベスは落ちて死んだんだ。それが何だってんだ。ハンナがベスを埋めたの。マジかよ。そこは理解してる。さすがに。ハンナはここにいた。俺は信じないぞ。ハンナは飢えてたはず。飢えで苦しんでいた。嘘だ。嘘だ。つけないと。今すぐ。じゃあこの病気はハンナが元だったっていうわけではないんだよな。その前からずっとある病気ではあるんだよな。しかしまた再発してしまったってことかな。どうなんだろう。炭鉱にいた人々が1952年の話だからな。今でもその人たちは生きてるから、蘇ったという話じゃなくて、去年もそいつらはいたんだけど、何かがトリガーになってまた出てきてしまったのか。それがハンナってことか。寒そう。ね。これさ、これさ、あれか。この黒い画面って規制か。ああ、海坊主。なんか不自然に真っ黒だなと思ったら、見せられないよってことなんだね。黒すぎて。今日さ、ゲームやってきたらさ、アンティルドーム2パッケージあったから、もしかしたらパッケージ間違え、あ、ジョッシュだ。2パッケージあったんだよね。だからもしかしたら、規制版があんのかな？規制解除版があんのかな？これ、規制解除版だったらきつかったかもしれない。どっちなんだろうな。Z 版ってやつですかね、おそらく。やりきってるんじゃねえか。ジョッシュ、マイク、ジョッシュ、しっかりしろ。ぶたないで、ぶたないでくれ、頼む。しょうがなかったんだ、行っちまってただろ。正気に戻らないのかと。ジョッシュ、ハンナはここで何週間も。あ、違う、Z 版はあるけど、あれか、俺が見たのは、プレイステーションキッズのやつか。廉価版。そうだ、多分廉価版だったのか、あれは。視聴しやすいって。ジョッシュ炭鉱。久しぶりだな、ジョッシュ。ジョッシュは、いや、
クリス好きなんだな。マットも好き、マイクも好き。もちろん。あれか？まさか、ジョッシュ。言わないか、あれか？三人で戻ればええやんって。そうはいかないんだな。あれ？真っ暗だぞ。画面真っ暗。あ、びっくりした。え、あれ、ちょ、びっくりした。そうだな。まあいいよ、謝ったから。トーテムだ。ジスは生きてる。あ、ハンナが退治してるね。幸運のトーテム。動かないことが鍵ということだね。だ、昨日切ってよかったこれ。これ昨日で終わんなかったな。結構時間かかりそう。まだまだ。何？ちょ、怒りかけてる。やばい。ジョッシュ怒りかけてる。いや、イカれかけてってか、イカれてんのか、もう、ジョッシュは。ジョッシュは違う何かなのか、まあ、精神疾患があるからな。もしかして、さっきのトーテムって、ジョッシュがあれか。ジョッシュが、化け物化してたのかな。ジョッシュっぽいな、このトーテムは。ってことは、ほぼなるの確定じゃん、ジョッシュ。でも、食べてないよな、人をな。持ち帰り。ギャーッ。ジョッシュさん、お持ち帰りですって。今日から家族だって。今日も家族になった。いつでも家族。愛を忘れていなかった。あんな無事でよかったねってなるか。それ発想が怒られる。またドクターヒルに怒られるわ。そんな発想はないだろうって言って。普通は怖がるとこだって言って。あれ、どこ行くかわかんないな。ここじゃないんだな。奥か。あ、でも二つに分かれてる。ここに落ちてきたのか。で、こっちね。あれ？そんなに、でもそうだよな。ジェズってそんなに死んだ感じの描写じゃなかったもんな。落ち方っていうか。覚えてないんだよね。ジェズが落ちたシーンを。マイクは完全に死んだって思ってるけど、ハンナはね、こっちからしてみると、ジェズはそんなに言ってないじゃないかっていうのは確かにあったからな。少なくともマットは絶対死んでるからな、あれはな。喉を貫かれたらさすがにな。ここまでで確定で死んでんのは、ハンナと、
アシュリーか。ちょっとかわい、やっちまったかな、アシュリーな。アシュリーは選択ミスだよな。てか、あれは、初見殺しっていうか、運ゲーだから仕方がねえけどさ。いやー、もうちょっと奥まで調べればよかったな。またこれ、トーテム見ればよかったんだろうな。隠れ。いや、逃げるべきだった。失敗した。失敗した。あ、今よかったの？突き破る、逃げる。これ今見せられないよ、今これ真っ黒だから何だったか分かんなかったけど、見せられないよだったら今ねやっちゃったもうちょっと猶予欲しかったな。一発で死んじゃうのきついわ。キル達成しちゃったこれでどっち行けばいいんだ、こっちかな、どっち行けばいいんだ。サムタイいいエミリーといい、もあるな、そのコメラに行けばいいんだ確かにね、エミリーなクライミング嫌だとか言ってたけど、やってたもんね、一人で、ね、一人だとバリバリ嫌んだけど、みんながやるとかじゃ恥ずかしいみたいな。警告のトーテム、入っ、部屋に入ってくるのは確実だと。てかさ、幸運のトーテムさ、止まることね。ロッチは燃やすべき。銃は撃たない方がいい。ドアは閉めた方がいい。覚えていない。で、警告、悲劇。訪れる危機の予感。ああ、これね。なるほど。じゃあ、今の予測するのは難しいんだ。難しいよな。そうだよね。悲劇は、まあ、悲劇はまあいいとして、導き、未来の選択の指針。あった？これ。信号弾は渡すべき。銃は自分が、銃は置くべきだったんだ。これはわかんない。鳥は撃たない方がいい。死。エミリーを撃つな。これ誰だ？わかんないな、これは。火はつけない方がいい。今のさ、一発で死ぬの本当にやめてほしいわ。ああいうのを導きの通ってもするべきじゃないか。まあでもそういうとこです。あそこ以外にも多分死ポイント、死にポイントたくさんあったんだと思うけど、ちょっと難しいだろう。あれを死ぬか死なないかっていう判断は。
ぼっち突き破るっていうのは難しいよ。うわ寒そう。よし。せーの、なんか実装中しか無双して勝ってたかもしれないそういうこと？あいつがボコボコにされてた可能性ある日本語訳ありで規制は解除っていうのはできないんだろうね。多分 PC 発売されてないっぽいし、これ。別に、ちょっとグロすぎて俺は見てらんないからいいんだけど。危ねえ。いや、あれ蹴った方が良かったじゃん。やるんかーいあ、もう背に腹は変えられないからな。ロッチうんぬんかんぬん言ってるわけじゃない、場合じゃないわな。マイク、上司は奴らに信じられない、ひどい死に方。あ、つくよ。え、なんで調べてみよう。まだ誰かいるかも。地下ね。ちょっと今のうちお尻かいとこ。電気つけようよって本当にな。なんつけないんだろう。やっぱ電気つけると反応されるって思ってるのかな。でも目はそこ動くものに反応だからな。電気は意味ない気がするんだけど。生き延びる確率はどのぐらい？考えないようにしてる。ここから出るとさ、ほら行って。逃げるのよ、逃げるの。走れ。ナイス判断。いい判断しましたね今。どうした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 、見た。あ、動かないで言ってんのか今。マジ？ん？何お前ら？ん？何戦ってんねん？勝手に戦えよお前ら。違うところで戦ってみなさい。いや、これは火つけちゃいかん。マイク、お前、タイソンじゃないのか
マイク・タイソン ちゃいますね。どっちだ、どっちに火をつけるのは正解だ。ライターで火はつけちゃいけない。今のす、あ、かっこいい。え、こいつは勝手に死ぬっすよ。いいね。あっち。ああ、ナイスキル。え、誰が生きてて誰が死んだ。クリス生きてる。目標を確認したわ。生存者は2名。迎えに行きましょう。この世界中に爆破体制高すぎませんかって。アメリカケースっていうのはカードがすごい。ということで終わりました。全員生存可能なんだろうね。でも結局あれだったね、死亡時刻5時52分。6時52分。エミリーとクリスはギリギリだったな。マットはちょっと早すぎたな。全員可能なんだろうけど、あれだよな。ジョシュは、どうなんだろう。マイク6時51分。ああ、さっきあれにやられたんだ。化け物やりたいのか。ある男の人が、なんて言えばいいかわからないけど、初め彼につけ回されていると思ったのね。他に同じように思った子はいたの。ああ、もちろん。友達が彼を殺した可能性は。え、いや、あなたは何も分かってないな。そうじゃなくて、彼に襲われたら、彼は僕を助けて僕の目の前で死んだ。彼とは親しかった。妹たちが行方不明になった後もよく話して、自分を理解してるのは君だけだって。私たち気が合うなって思ったのに。誰かに相談したいのなら大丈夫。ショックを受けるとたまに精神的な。大丈夫だって。私のせいでマイクがじっとしてるはずだったのに動いたの。助けてくれたのに。いやー、マイクはちょっと惜しかったな。まあコントローラーがね。お願い聞いて。信じてくれなくたって別にいい。どうでもいいの。どうせ信じる。あの炭鉱に入ればね。炭鉱には何がある。私はあそこで見たの。忘れられるなら何でもする。まあちょっとバタフライエフェクトっていうか、チャプターの分岐を見てたね。ということで、ね、終わりました。
バタフライエフェクト。ジョッシュの死亡時刻出てなかったね。そうだね。ジョッシュが死亡時刻出てなかったんだよね。生きてるか生きてないかがわからないんだよね。でも、多分ジョッシュが生きてて、会えれば事件が解明されるルートに行くんだろうね。この奇病の方は、炭鉱事件の方は、結構難しい。パチパチどうもです。ありがとうございました。まあちょっとどうしよっかなーって思ってるわ。完全真相のルート行きたいけどどうしよっかなー。まあちょっとどうしよっかな、気になるなー。まあちょっと1ヶ月ぐらいしたらやるか、しばらくしておこっかな。どうしようかな、すぐやった方がいいか。でも分かんなくなるしな、あんまり長くなかったしな、結局本当に。10時間、一プレイ。何かいることがでも思い出したから、そうだね。そっちにしよっかなって思ってる。なんかあんまり愛してもらえたし、まあ仮にね、僕の配信でね、やりたくなった人がいたらね、まあ、ぜひやってみていただけたらと思いますよ。この真相は、果たしてどれほどのことなのかわからないけど。こういうのはちょっと真相まで解明しちゃったらちょっとね、買わなくてもいいことになっちゃうからね。まあなんか、完全解明っていうのはちょっとしばらく置こうかなって思ってます。全部見せてしまったらちょっとやんなくてもいいってなっちゃうからね。まあ、もしもね、気になる方がいたらね、お先にプレイしていただけたらって思います。まあ、次やるときは、まあ、あれかな。バタフライエフェクトを全部見てやるかな。生存させてやるかな。バタフライエフェクトの分岐を見て確認してかな。まあ、ちょっと今日もちょこちょこ気になるところは確認してみるか。少し時間残ってるし。まあ、この手のゲームは、まあでもやってると面白いな。QT が苦手だけど、まあね、選択肢で動くゲームっていうのは、面白いわね。一本道よりはよっぽど本当にいいわ。やっぱり、配信的にも、あれだし、誰がどういくかっていうか、この人はこうなんだっていうのがわかるからね。いいと思うわ。まあ、今回俺が生き残ったのは、ベスト、クリスか。なんか、本意じゃないね、クリスが残ったのは。マット、本命マットがいきなり死んじゃったからな、でもな。ベスはまあいいやつだからいいけど、マットがな。マイクもまあ結構途中からは勇敢だったからよかったけど、惜しかったな。エミリーは、まあいいわ。解放主義をしたんですけど、確かに。エミリーは長生きしましたねって。そうだね。だからもっと早く死んだ方が良かったって感じ。あるわな。さあさあ次回作ご提案などありますかって。あ、それちょっとね、今考えてるんですよね。アンケートで次決めようと思ってんだけど、何に入れようかなってさ。な、次回作どうしよっかな。まあ、なんか、アパラチアで待ってます。ちょっとアパラチアで待っていただければね、幸いです。本当に。アパラチアで待ち続けていただけるのもあれだけど、この系のゲームを好きなら、なんかあるかな。まあ、すぐはやんないけど、なんかアクション挟んでからやりたい。ウォーキングデッド、ウォーキングデッドね、やってみたいんだよね。映画も、てかドラマもあるから、ちょっと見てみたいなって思ってるから、それも良さそうだな。あ、ちょっとこれ系か、これ系じゃなくて、あれだね、ちょっととりあえず、
アクションゲームかなんかやるかな、最近やってないから。前回ドラクエで今これだからアクションに行きますかね。基本アクションしかやらないから。あ、事件はまた繰り返される。人は過ちを繰り返す。ヒントは双子の謎と1952年の炭鉱事件の謎と謎の男の話か。謎の男は結局、ね、カウンセラーおじさん何だったの。確かにね、カウンセラーおじさんは何だったんだろう。それ結構謎だな。トーテム、トーテム、悲劇のトーテムあんまり見えないんだな。死のトーテム、どっちの味方、後に備えて。ボーナスコンテンツ、音作キャストたち、シーンができるまで、恐怖の科学、1000ページ、音楽、ステージから画面までのいつのみ、パート1、ジョッシュの理性の表現とかなのかね。ジョッシュが、結局俺の選択とあれなのかな。ジョッシュが、選択によってはジョッシュがもしかしたら、理性を保ったままになるのかな。でもそれは俺の意思じゃないかな。結局なんか、あれだもんな。なんか、あなたは何たらですっていう結果が出なかったしね。このゲームに珍しく。GTA5 でもさ、あなたは、なんか、殺しが好きで、うんたらかんたらみたいなの出るのに。このゲームに珍しく、性格分析が出なかったな。うん、何これ。ああ、ここがバタフライエフェクトなんだ。ああ、ちょっとこれは情報更新。更新？ニュー。謎のとこの話は結局ピクター・ミルグラムって人だったのか。謎の男がウェンディゴの目撃情報を探していた。ジョッシュのいたずらのために何匹も豚が死んだのだろうか。ジョッシュたちは仲間を脅かす計画の一角としてここに斧を置いたようだ。謎の男っていうのはジョッシュと、あの火炎放射器おじさんと、まあもしかしたら誰かいるかもしれない真犯人のことを言ってるのか。そうだな。このカタログに関しては絶対ジョッシュだもんね。やってる、やったのは。情報更新。あ、謎の男に関しては、この、あれか、葉巻とかは知らない人だよな。ジョッシュの声、これはジョッシュの声だったっていうあれなんだ。新聞は偽物だった。殺人鬼の存在を示すためにジョッシュが作った。ああ、なるほどね。まあ、この分かんないのがシンボルとかか。シンボルとか、葉巻ケースとかか。つまりこれを持ってる人が誰かいる、他にいるってことなんだな。1952年の謎はちょっと解かずじまいだ、解けずじまいだけど、大体手に入れたからな。まあ普通に奇怪な病気があったってことだよな。日記とかを見るに。で、双子の謎はわかんないよな。幽霊の話だもんな。
ジョッシュを襲ったウェンディゴには同じタトゥーがあった。炭鉱にてウェンディゴにも味方にも蝶のタトゥーが彫られていた。ジョッシュは映画業界で働く父から特殊交換技術を学んでいた。炭鉱内にウェンディゴには全く同じ蝶のタトゥーがあった。なるほどね。炭鉱内にウェンディゴには全く同じ形のタトゥーがあった。なるほどね。ハンナの日記によるとベスは落下死して死んだ。なるほどね。この炭鉱の中には数週間も過ごしたようだ。ウェンに対抗せずハンナが掘り起こした日記と日記には書いているということですね。トイレ。よし。これ見ても大丈夫かな。なんか見るのあるかな。恐怖の科学って見てみたいな。Until Dawn is a game that's full of horror, and one of the things we decided to do early on was to take a scientific approach. 部屋すっげー明るくしてやってたわ。 So we did experiments on people, and we measured their responses to the game. We've created a test area. It's as close to a home setup as we can get it. We've recruited ordinary people to play the game, and we've left them to play it on their own. はい。心拍数分かった。心拍数It's rigged with cameras and microphones that relay the data through to the next room where people are watching. Bracelet here, we use for biometric testing. これつけたらよかった。俺も。Galvanic response sensor. It makes contact with the user's skin and it measures the electrical conductivity across their skin. これ見ときゃよかった。これ買ってからやればよかった。Stressed, you sweat a little, very sensitive, and picks up tiny changes.The player's feeling anxious or scared. That data's fed back to a testing team. Comes through as a graph. これはドロップハンハンナレッドゴー。あーこれあ手掴むのがあおいおいネタバレじゃないかこれは。まあそうだよな、これどっちも死んだっていうプロローグだから仕方がないわ。There's no point testing one or two people. You have to test a lot of people.When we have a scare that's consistently has a measurable emotional response, then we knew it was good. If it didn't have that, it goes back to the team for improvement. The data doesn't tell us what's wrong with the scare, it only tells us if it's working or not. 常に怖い状況も作っていると、最も怖い時の反応は別に薄いということか。Here we have a chapter relatively early in the game. Weirdly regular. Nothing regular about it.We have to create tension and anxiety in the player so they are ready to receive. なるほど。怖がりを準備させる。一定の怖がりを作ると。俺もこうなったもん。俺もこの人みたいだったもん。左の人みたいだったもん。俺も。Time to recover,
to cool down, to calm down, and then start building the tension again. そうだね。まあ、それはそうなんだ。なるほどね。少し間を置いて恐怖を与えるというね。パンツ今パンツ見たパンツパンツ見てますパンツ見たパンツ見た偉そうな女なんか何今の女偉そうな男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 偉そうYeah, with some other people as well. 俺電気さ、ま、明るい状態だったけどあれだったんだね、ちょっとね。なるほどね。じゃあ何かあるかな。My name is Will Bush. すごい。何これ。モーションセンサーをつける場所。Facial performance in game is to capture topographically the actor's range of emotional expressions as separate versions of the same head. あ、なるほど、すごいな。こういう感じなんだ。あ、なるほどね。これでポリゴンでやってんだ。なるほど。Once the topography has been recorded, the actor's performance itself can be captured by using a predetermined set of marker points. すごい。And a high-def helmet cam.Wirelessly linked to capture devices. 点で点を捉えていくのか。なるほどね。Microphone should be. It records in high def the movement of the dots throughout the performance that will drive the expressions captured earlier. Unlike other systems, this form of capture is far less lossy because there are fewer interpretations between performance captured and performance rendered finally in game. The audio is also recorded.Via two separate lavalier mics attached to the helmet. It takes a while for the actors to acclimatize to carrying around the recording devices and the helmet cams, but very soon the shoot becomes similar to any other effects shoot or a green screen shoot. The actors in these scenes are only recording facial animation, but use cursory body movements for pacing. Wait, and maybe we should all stick together and find everybody and make sure they're all okay. So 1-1, the year before the prank.Take two, Mark. Other than the other actors, they have to use their imagination for everything and everywhere that they are supposed to be seeing. なるほど、よくできるな。From a hot midday studio in Los Angeles to a freezing midnight mountain in British Columbia. すごいわ。お、すごいすごい。え、すげえ。Ever-changing story, the facial performances and the body performances are recorded separately with different systems. でもこの技術ってすごい前からあるけど、あんまり変わってないんで、まあやっぱ人が動くという点で技術は強くなってるんだろうけど。And an infrared camera matrix system to drive the CG bone hierarchies in our character models. These performances cover everything from character locomotion, scene-specific performances, and stunt work, most of which was recorded at studios in Pinewood and Shepperton, near London. Hannah! Hello? Combining all the elements seamlessly in the final game becomes a formidable editing and logistical task. Every variation, both physical and emotional, must be combined in these multi-edits. Scaffolding props have to stand in for the sets, because the hundreds of infrared cameras have to be able to see all of the reflective beads on the actor. あれは?クライミングシーン?一体何これ一体何これAmerica's Northwoods border region. Within this land of 10,000 lakes and miles of dense timber, a hideous creature
is believed to lurk. The North Woods is probably one of the last frontiers. Ah, promotion video? もしかして。There's still a lot of places in this area that hasn't been set foot by man. え、この伝説ってもしかして本当にある伝説なの？違うよ。Up in the North Woods, winters are long. In times of biting cold and isolation, a devouring monster is believed to come forth. It's terrorized native people for generations. Growing up, I was told, like, don't go outside, the Wendigo will get you. Among the traditions of the northern Algonquin tribes,is the Wendigo, a monster that can seize hold of a person to carry out its hunger for human flesh. Many Native Americans fear even talking about this Wendigo, and even the mention of the name will let the Wendigo find out where you are, and it will open you up to be possessed by this Wendigo. The most famous case of a Wendigo possession took place in 1879.In the deep woods outside of Edmonton, Alberta. 久しぶりになんかホラーゲー全部やったな。He was a trapper and a guide. He had left town the previous autumn with his wife, six children, and his. 封印された変更もあるけど、変更は怖すぎる。変更の方がよっぽど怖いよね、やっぱりな。2D ゲームのホラーっていうのは怖すぎるわな。Telling this heartbreaking tale, I had to watch them starve to death of his family being killed by starvation.And that he was the only survivor. 次ゲーの決める枠するか。ちょっと枠変えて。アンケート取りたいんだけどさ、先にあれか裏でゲーム上げてからにするか。ちょっと結局あれだからな。ゲームを上げるのがさ、結局忘れてるからさ、指摘されなきゃさ、これ やんねえのかみたいなこと言わないとさ、出ないんだよな。まあでもやりたいゲームをまあアンケートするつけ出した方がいいから、そうだな。ちょっと裏でやりたいゲーム出してきてからアンケートを取るか。じゃあ、ということでね、この映像が終わり次第一旦切って、次を決めたいと思います。真相解明編はね、まあ、1ヶ月か2ヶ月後ぐらいにやりたいと思います。気になるんで、ね。お疲れ様でした。ありがとうございます。お父さんです。ありがとうございます。ということで、お疲れ様でした。多分これは何かの特典映像だから、いいや。ということで、一旦落ち。